私が相手だ。悪は絶対許せない。一生懸命考えた名前だぞ。私はグレートサイヤマン。お前たちの悪事もこいつでとどめにしてやる。ドラゴンボールスーパー。孫悟空。お前か？これからってとこなのによ。お前の新しい力を見せてくれ。本部応答せ今のオラならみんなのためにも負けらんねえ。俺の見込み違いか。全力で叩き込め。お前ら二人に下がってろと言ったんだ。つかめてきた気がするぞ。身勝手の極意。
こ